じゃあこんにちは。さあパ・リーグの優勝が、ね、ソフトバンクホークスに決まりました。最初はさ、はい、春先はどうなるかと思ったけどさ、順位がねびっくりしちゃいましたけど、だけどやっぱしぶといな、やっぱ経験値が高いというかさ、はい、まあ巨人によく似てるよね、うんうん、上昇軍団というかさ、はい、やっぱ勝つことを知ってるというか、うん、それと勝つことに責任を持ってるというかさ、はい、なんかそんな感じがするよね。まずじゃあそのソフトバンクが今年こう優勝したポイントをいくつか挙げるとすると、まあ、ピッチャーで言えば、はい、やっぱ石川という選手がやっぱ順調に春先から少し勝ったということね、はい、で足踏みする期間も長かったんだけど、はい、だけどそこで崩れなかったのは石川だとか坂東だとか、はい、そういう若手のピッチャーたちが支えたという、うんうん、それとモイネのこの存在はでかかったな、うん、ここで止めてるもん、はい、しっかりと。だから中継ぎ陣の活躍っていうのもすごく大きかったね、はい、うん、あとはそのベテランの選手を下げて、まあ、内川選手を下げて、内川なんか一軍に上がってきてないからね、一回もだったんで、その代わり若手の選手をもう固定で上げてきました。うん、そうだね、はい、それと今宮も、はい、途中ね、はい、足の故障かなんかで離脱し、はい、戻ってこないという状況の中で、はい、やっぱり内野手で言えば周東かな、ねえ、そうですね、周東がもうショートもやりセカンドもやりっていう大活躍だよね、はい、だって去年とかは本当ダイソーとか、そう、もうそれだけだったからでしたからね、うん、あとは栗原、はい、これは大きかったね、一時4番あったりとかもありましたし、やっぱりね、勝負強い、もうこういう人間が支えながら前半を戦い、まあ、キューバ勢が帰ってきた、はい、キューバ勢がいなかったんだからさ、あのコロナ禍でそうですね、そうそうそう、その中で、グラシアル、はい、大きな帰ってきたらな、やっぱり軸になれる選手だね、そうです、やっぱしっかり自覚を持って調整をしてたということだよね、はい、うん、それとねやっぱ話は前後するけど中村が離脱してたんだよね、はい、でね、中村が入った瞬間にね、やっぱ打線の厚みが全く変わった、勢いがつきましたね、勢いも つけるし、はい、安定感があるわ、やっぱ中村っていう選手は、うん、だから一人の選手によってこれだけ変わるのかなっていう打線の厚みがね、はい、それを感じた、うん、で中村が帰ってきてバッティングというか点が取れるようになったし、それまではその柳田がさ、はい、一人でなんか背負ってるような感じがしたけど、まあ、これも負担が少し軽くなったということ、はい、それとソフトバンクで大きいのは各選手が2つのポジションをこなせるということだよね、はい、例えば内外野でもこなせる選手がいる、うん、で二遊間をこなせる人間がいる、うん、これはねやっぱでかいよ、あ、大きいんですね、だから考え方によったらさ、熱い戦力が倍になるような感じだ、うん、それ大きいですね、それ大きいでしょ、はい、だってショートの今宮が抜けたら、あ、周東が入りましたとか、はい、そういうことになるわけ、うん、でやっぱり若手が優秀だから下からもどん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 上がってきてたよね、はい、で調子のいい時に使ってダメだったら下げるという、うん、まあ、そういうこともあったし、はい、だから非常にうまく選手を回したというシーズン、回して、そして優勝っていう、そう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 、うん、だから苦しかったとはいえ、はい、でも勝負どころに来たら負けなかったっていうのはさ、はい、やっぱ経験値かな、大きいんですね、やっぱ毎年勝ってるというさ、はい、そういう経験値、それと自信、うん、それとこっからが勝負だという勝負どころをよく知ってる選手が多いよね、うん、それまでは馬なりできて、例えば競馬で言えば用意スタートしました、これ順位はいいところをこう走っておいて、もう第4コーナーを回ってからムチが入った瞬間に反応するというさ、うん、そういう選手たち経験値っていうのはやっぱそれがやっぱこう経験してないと分かんないんだろうね、うん、そうですよね、そして最後のね、練習をしてももう突き放しが、いや突き放しが半端ないよ、半端じゃなかった、ね、もう宮村もすぐあっという間に、いやそうですよ、だセリーグはその巨人の、ね、マジックが出てたけれども気づいたら同じマジックで並んじゃったみたいな感じだったので、それだけ厳しい戦いを
してきた中で、ポッとマジックがついた瞬間にスタートが切れるというさ、第4コーナーを回ってランプがついた、機種が反応した瞬間にスタートが切れるという強さがあるよね。そうですよね。で、まあ、優勝がソフトバンク、そして、まあ、2位がロッテ、うんうん、そうだね、ロッテはコロナでやっぱチームのバランスが崩れたね。そこまでいい感じに、ね、うん、並んだりとかあったんですけどね。たださ、若手をこうずっと我慢して井口監督が使いながら来たんだけど、やっぱチームがこうガタガタっと来た時にやっぱ誰に頼らなきゃいけなかったかっていうと、やっぱベテランだよね。まあ、角中であったり清田であったりだとかさ、はい、まあ、荻野であったりだとかさ、ああいう選手に鞭を入れると良かったかなと、もっと良かったかなと思うよね。そうですね。ただ井口監督のおかげで藤原だとか、はい、まあ、安田、うん、4番のね、ああいう選手が、まあ、育ってきたし、はい、だから来季に向けてはすごく楽しみになっている。それはもちろんクライマックスがあるから、そうです、これはどうなるかわからないよ、まあ、どうなるかわからないけども、はい、やっぱ終盤の戦い方、勢いを考えるとやっぱソフトバンクがいっちゃうのかなっていうふうに思うね。今それを実は聞こうと思っていて、うん、まあ、パ・リーグはクライマックスシリーズあるじゃないですか、うん、1位と2位の、うん、これロッテと、まあ、優勝したソフトバンク、うん、どっちが行くのかなって。ロッテは下克上の持ってるチームじゃないですか、うん、だから、あ、そういうのもあるのかなって思ってみたりとか、うん、でもね、ソフトバンクはね、終盤の戦い方っていうのは本当隙がなかった。優勝するまでの道のりで、はい、こう終盤に入ってきて、マジックが出てからのね、うん、マジックを灯すまでの戦い方も、灯してからの戦い方、うん、これも隙がないよね。そうですね。でロッテはやっぱりもうミスが少なかったんだけど、ポロポロ出てきてるしさ、はい、で連勝中のピッチャーが打ち込まれたりだとかさ、うん、ちょっと計算が狂ってきてるんだよね。でも計算が狂ってないのはソフトバンクが狂ってる、うん、計算以上の答えを出してくる選手たちがいる、はい、だけどロッテは計算してた選手たちが計算ができなくなってきた、はい、この差はやっぱり俺はクライマックスに出てくるに影響してくると思う。そのコロナで休んでた選手たちが戻ってきて調子を取り戻したとしても、もう遅いですか、そのこの時、うん、ちょっと一回歯車が狂った、はい、ものはなかなかやっぱり戻せないと思う。そうなんですか。一回こう仕切り直してシーズン終わりました、うん、さあクライマックスシリーズっていうふうに切り替えたとしても、なかなかそこは、そうやって物事って都合よくいくかなかなかいかないんですよね。なかなか戻すのよね。それはある時期が来たら戻ると思うよ、はい、まあ例えば来年だと思う。来年で、はい、でもここのさ、うん、短い期間、短い期間で戻ると思うか、難しいです。そんな俺は都合よくはいかないと思う。そっか、やっぱり何より選手だった豊さんが言うから、うん、そういうことなんですかね。だと俺は思うけどね、うんうん、で相手がやっぱソフトバンクだっていうことだ。やっぱ経験値の高いチーム、優勝慣れをしてる、うん、この時期に強いチーム、うん、っていうことを考えるとさ、はい、今本当だったら日本シリーズやってる時期だからね。いや、そうなんですよ。一番充実してる時だから、はい、まあ、時期はちょっとずれちゃってますけど、まあ、ずれてるけどね、はい、そこにやっぱ歯向かっていこうと思うとさ、はい、なかなかやっぱ難しい。じゃあパ・リーグの優勝したのはソフトバンクですけど、うん、シーズンで、じゃあこれ日本シリーズ、日本シリーズに出ていくのもまたソフトバンクの可能性。ソフトバンクと巨人だな、まあ、去年と同じカードですよ。そうだな、まあ、まあ巨人はもう決まってるけどさ、はい、やっぱもうソフトバンクが出ていくと思うよ。で残念だったのが俺楽天ね。いや、そうなんですよ、ね、春先あれだけ良かったんだけどさ、はい、歯車が狂ったのが則本が勝てなかった、はい、最初ね、岸もやっぱスタート遅れた、はい、まあ、この2人だよね。で松井が先発でなかなか勝ち星が上げられずにまた後ろに戻った、はい、まあ計算狂いはあったにしても、うん、春先の活躍からするともっと抵抗できたかなと思うけどね。そうですね、うん、楽天今年優勝に挙げてる方多かったです、はい、そうですよね。いや、もう勝たなきゃいけない戦力整えたんだ、メンバー的に見ても。そうそうそう、そういう陣でしたからね、うんうん、まあでもソフトバンクがね、はい、優勝したということ、はい、ね、さあそして、はい、ね、このパ・リーグの
まあ、クライマックスシリーズがどういうこれから戦いになるのかも注目しつつで、ね、はい、カリングは見守っていきたいと思います。はい、